静岡大学に在籍する先端研究者を紹介するこの番組。今回は学術院教育学領域国語教育系列の宇都宮弘明先生をご紹介します。研究分野は日本語教育や教科教育学など多岐にわたっており、現在の研究テーマは教育言語学、生態学的言語論です。静岡大学学術院教育学領域に所属しております宇都宮弘明と申します。本日は研究紹介ということで、教育を言葉から見つめると題しまして、私の専門分野の全体像と、最近研究を進めている課題を中心にお話しさせていただきます。私の専門は教育言語学といいます。比較的新しい研究分野なので、あまり耳慣れないかもしれませんが、近年の各専門性を横断しようとする学際的な研究潮流を背景として確立されつつある分野です。ただ私自身は確固たる学問分野というよりは考え方とか研究の拠り所といった意味で捉えています。実際にも教義の専門性を別領域に置いた上で教育言語学的研究を行っている研究者は大勢います。教育言語学の考え方や手法を踏まえて、私が最近取り組んでいる研究テーマが学びの環境を作る言葉の活動です。科研費や委託研究費の助成をいただきながら、言葉の働きを生かした学習環境の構築をどのように行ったらよいのか、また学習環境構築に貢献する言葉の働きとは何なのかを考察していきます。さて、その教育言語学なのですが、実は研究者の間でも明確な定義が共有されていないのが現状です。それでもレオ・バンリアという研究者が述べている通り、教育における言葉の働きは単なる母語や外国語の授業内にとどまらず、全ての教科、あらゆる教育的栄意に広がっています。言葉によらないと教育が成立しないのは至極当然の事象なのですが、今まではこの当たり前の事象にあまり光が当てられてこなかった気がします。教育言語学にはいわばその当たり前性の再確認という側面もあって、どちらかというと方法論よりも理念の議論を重視しています。つまり従来の教え方、学び方そのものの適切性を評価する理論を考察することで、本当にその学び、教えで良いのかどうかを議論できる土台を整えます。その意味では教育学的な言語学、教育を考える言語学ということが言えると思います。その教育言語学が重視している観点には大きく2つあるんですが、その一つが過程です。で、ここに示したのはアメリカの哲学者 C.S. パースが言った記号過程の一端です。パースは言語を含めたあらゆる記号の表現および理解には時間的な過程が関与しているといい、その過程の特徴をあえて分類してみると1次、2次、3次という流れが見えるというふうに主張します。分類名称はどうであれ、パースの議論で重要なのが言語は動的に存在しているという概念です。つまり意味と形が1対1に対応したまま永遠に変わらないという常識的な言語観とは真逆の考え方なんですね。ただこれは私たちが実際に言葉を形成していく、つまり言葉の意味を知っていくその過程を丁寧に辿っていくことで明瞭に見えてくることでもあります。赤ん坊など初めて言葉に接したものは見たり触ったりというね、図像的な行為しかできませんが、やがて自分とは異なる他者の存在に働きかける指標的な行為、そして自分と他者、自分とそれを取り囲む状況とのやり取りをしながらその行為の意味を生み出す象徴的な行為をするようになります。それぞれの行為は段階的に非連続的な存在なのではなくて、明確な境界を定めることができない連続的な過程です。しかも必ずしも1、2、3というこういう順番で正規するわけじゃなくて、行きつ戻りつっていうことも起こりうるのです。で、行為を通して言葉の意味を知り、言葉で理解しながら可能な行為が増えていくという過程は言葉の形成と自己の成長と、理解や表現の蓄積という学習の過程が一体であるということを示しています。
今の一体性を図で示すとこのようになります。自己と言語と学習の全体像というふうに言ってもいいと思います。教育学のもう一つの重要な観点が関係です。ある状況や事象を観察の水準を設けて捉えていくという研究方法は、教育言語学だけでなく文化人類学とか、社会文化的理論と称される領域での研究で積極的に採用されています。ベイトソン、ブロンフェンブレンナー、エンゲシュトロームといった研究者らが展開してきた活動論では、必須の考え方です。教育言語学でも例えばここで示しているような個人的、対人的、集団的という水準を設け、それぞれの水準で観察される言葉の事象を分析していきます。するといかに個体と環境が密接な関係性を持っているかが見えてくる。で、従来の言語教育研究では個人的な技能、話すとか書くとか聞くとか読むっていう行為なんですが、そういう行為だけに焦点が当てられていたのですが、当然言葉の働きというのはその個人的なレベルにとどまるものではなくって、他者とのやり取り、それから教師といったその学習環境での行為にも広がっていきます。その理由はやはり人と人、それから人と周囲の状況などが密接に関係して互いに影響を及ぼし、あるいは相互に構成し合っているという実態があるためです。で、その関係性を図示しますと、先ほどの図と同じように描くことができます。個人の在り方、個人が使用する言葉、個人の学び方が、いかに個人を超えた水準の様相と関係しているかを示しています。もちろん実際にはこれほど単純な現れをしているわけではなくて、むしろ池に小石を投げ込んでできる波紋のようにですね、関係性の輪が互いに干渉し合いながら動的に揺れ動いているといった方が正確なんでしょうけれども、ですから具体的にどのような関係が現れているかを言葉のやり取りの中に見出していくっていうことも、教育言語学の研究課題になります。このように教育言語学が主眼とする研究課題は、言葉そのものの解明から言葉の過程と関係の解明へと広がっていきます。ただその広い領域性がですね、従来の一般言語学の立場から眺めると、それでも言葉の研究と言えるのかといった疑義となって返ってくるんですけれども、しかしながらその批判は実はあまり当たっていません。教育言語学は言葉を問うという意味では間違いなく言語学だからです。もし一般言語学との違いをあえて挙げるならば、言葉を問うその問い方に違いがあるということになります。例えば、一般言語学では言語の規則は何か、あるいは表現されたものの意味は何かといったことを問うのですが、一方、教育言語学では家庭の観点から規則はどのように生まれ、どう変わるのか、そして関係の観点からどういう関係があった時にどういう意味が生まれるのかを問います。現在では規則や意味の変化を引き起こす要因は極めて複雑であるということが分かってきまして、規則や意味のいわゆる普遍性については疑問符がつけられています。そもそもそれ以前にですね、規則や意味が固定していて変わらないっていうのはそういうふうには捉えませんし、実際上もそうなので、記述された規則や意味もいつかは別のものになるっていうふうに考えて、たとえその明確な説明が施されたとしても、それはやはり一時的なものに過ぎないというような扱い方をします。さらに、先ほど取り上げたように言語は自己や学習と同等というふうに見なしますので、自己の変化の様相、学習の変化の様相をたどっていくことによって言葉そのものの変化を考察していきます。個体と別に存在している言語を個体内に取り入れていくというのは言語獲得って言われますけれども、そういうような考え方ではなくって、言語自体が作られていく言語形成という見方を採用するために、変化自体を研究課題とすることができるのです。この自己と、言語と学習の一体性は、まさに教育言語学の真骨頂ともいえる研究概念でして、そのために言語学習や言語教育への貢献課題についても適切なものを見出す可能性を秘めています。こうして教育言語学的な研究はまさに
学習や教育に直結しますので、議論が進展していくと、それまで常識的に考えられてきた方法や内容に対しても、もし不自然な部分があればそれらをあぶり出していくことになるんですね。それが例えばこのような規範になります。規則や意味は一定不変のものではないことの解明を踏まえると、規則や意味の一方的な伝達はやはり教育とはちょっと言い難くなる。また、言葉の形成が個人に内在するものだけによるものじゃないっていうこういう解明を踏まえると、いわゆる能力主義っていうものに対して、疑問符がつくことになります。こうした教育言語学の批判的な側面は、個体と環境を別々のものとして捉えたり、個体の力だけを探求しようとする研究とは一線を画しています。冒頭で取り上げたバンディアは教育言語学は生態学的な言語論でもあるっていうふうに言ってますけれども、家庭と関係を問うという点においてはまさに生態学的な研究です。よく知られているように生命体をめぐる生態学では有機体の多様性、生態系の均衡性、それから環境全体の持続可能性の大切さに基盤を置き、それらの実証が進められています。学習環境も一つの環境の在り方だとしますと、多様性と均衡性と持続可能性を取り上げ、研究することが重要になってきます。そして生態学的な議論を行うことで教育についての、いわゆる現代的課題を解決する糸口にもつながってくるでしょう。日本をはじめ、世界中で教育問題は、その深刻度を増しています。それらはここで大きく示したような観点から捉えることができます。国際移動に伴う移民、難民、異なる宗教、民族、文化を背景とする人々の混在化は、世界各地で増加の一途をたどっています。つまり多様性がますます目に見える形で顕在化しているんですが、これらを危険視あるいは障害視せずに、肯定的に生かす方法をこれからは考えていかなくてはなりません。また知識があまりにも細分化され、一個人が取り扱える量にも限界が生じている昨今、木を見て森を見ずという知見の偏在性がですね、一面的な評価を強要する教育実践へと結びついてしまっています。評価についてのバランスの確保というのも喫緊の課題になります。さらに、面倒だから、非効率的だからといって児童生徒への管理を強めたり、それから一部の人間でも構わないから、社会に役立つ能力を持った人材のみ輩出すべきだなんていう考え方の下での教育というのは、管理力の低下だとか、理念の変容が起こった時に、起こった途端にですね、崩壊してしまう危険性があります。つまり、無理が伴うと教育環境が持続しないんですね。現実的には学級崩壊、不登校や引きこもり、最悪自殺の問題として現れていますけれども、これは環境悪化のしわ寄せが弱者に向かった結果だと思います。こうした行動のカナリアたちの声というのは絶対に聞き漏らしてはならないと思います。こうしたことを背景として私は現在学習環境を言葉でいかに作り上げていくかということを研究テーマに掲げています。それが冒頭で取り上げた学びの環境を作る言葉の活動の研究です。そして単に環境を構築するのではなく、良質な環境を作るための方法を考えようとしています。今のところ多様であったりとか均衡が取れていたり持続可能な面が現れていたりする環境が良質な環境と言えるのではないかというふうに想定はしていますけれども、具体的に多様性を理解するにはどうしたらいいか、それから多面的な評価っていうのは一体どういうものなのか、それから異なった行為の繰り返しっていうのはどのような学習のことなのかといった問題が山積しています。ですからこれらの問題を言葉と関連づけることによって考察し議論し探求していくということになります。これまでの研究から良質といえる学習環境にはそれこそさまざまな状況様態があり得るということが見えてきたのですが、ほんの一部なんですけどこれからちょっといくつか紹介したいと思います。これはですねサンパウロにある公立学校の8年生国語の授業なんですけど、意見とは何かっていうことを学ぶ授業です。
で開始時からグループごとに着席して話し合いの中での学びを前提としているものですね。で興味深いのが、個人の作業の時間だとかグループワークの時間などという明確な時間の区分をつけていないっていう点なんですね。で個人の学びが全体の学びになって、全体の学びが個人の学びになって、そして各人の思考がこういう環境の中で組み立てられていくっていう。で言葉そのものを学びながら、それをそのやり取りのツールとしても利用しているっていう授業ですね。で、例えばその自宅で読まれている新聞とか雑誌などを持ち込むなどして、教室内だけで完結しないで、外とのつながり、外の世界とのつながりっていうのも取り扱っているっていう授業です。これはですね、日本語の指導を必要とする子どもたちに対する日本語の授業の様子です。こうした特別クラスにおいても、家庭と関係の側面から学習者と周囲の世界と結びつけた授業を行うことが重要です。子どもたちが所属する学級から取り出された授業であっても、その学級で取り扱っている教科内容、それからクラスの友人との連絡、クラスの担任の先生との情報交換等は、断絶してはいけません。これも言葉の使用に困難を感じている子どもたちを集めた小学校での教科学習の様子なんですが、それでも言葉が通じることは授業運営の必要条件ではないんですね。教科内容の理解も、意味を生み出す双方向的な、いわゆるその対話的な言語活動の中で、進めることができるっていう、こういう事例です。これはですね、中学校での理科の授業なんですけれども、50分の授業の中で個人的に学ぶ時間とか対人的に学ぶ時間とか、集団的に学ぶ時間が錯綜しているっていうか混在しているっていう様子なんですけれども、問題解決に向けてのアイデアの多様性が、そういう活動の中で尊重されていると。でアイデアに対する生徒同士の評価が本当にその多面的というか多角的なんですね。でバランスが非常にうまく取れていると。でこうした環境の中でこそ、生徒たちは思う存分意見を出し合って、試行錯誤を繰り返すということができます。まだまだたくさんご紹介したい、授業の様子はあるんですけれども、一部をご紹介させていただきました。それで、休日の過ごし方ということを話してほしいということなんですけれども、実は私あんまり趣味を持たない人間なんですね。で特にその運動神経もあるわけじゃなくて、手先もそんなに器用じゃないんで、その一つの趣味っていうのが、なかなか長続きしないという。ただ子供の時から出かけるのは結構好きでですね、大学生の時から始めた山登りっていうのが今も続いてまして、でその時にちょうど写真もちょっとかじったことがありまして、風景を撮影するのが好きといえば好きで、こんなような、写真を撮っているんですけれども、別にどこかに発表するというわけじゃなくて、自分で楽しむっていう程度に過ぎないんですけれどもね、こんなようなのが一応、休日の過ごし方、あとはその家族で買い物に出かけるっていうような感じですかね。はい。最後に、学生さんへのアドバイスというか、そういうのことということなんですけれども、アドバイスというよりはおすすめ情報と言った方がいいかもしれませんけど、とにかく多くの人と触れ合って、対話をして、他者の、他の人のね友達のとか考え方を知ると同時に、学ぶ楽しさだとか、面白さだとか、そして誰かのためになるところの発見っていうかね、そういうものに気づいてほしいなというふうに思います。その発見に至るプロセスを、私は寄り添ってつながって響き合うプロセスっていうふうに言ったりするんですが、ここのスライドでも示しました通り、関係ないとかわからないとか興味がないとかっていうふうに言う前に、とりあえず、触れてみる、とりあえずその本を読んでみるとかかじってみるとかね。でそういう段階の次に、世界が違うとか壁があるとか難しいとかやはりどうしても感じることは多々あろうかと思うんですけれど、そういうふうに思う前に、少しでもその自分との接点がないかどうかっていうことを考えてみるっていうね。で、いろいろそう考察を進めていく考えていくと、その変だとかおかしいとか不自然だとかこういう感覚が必ず出てくると思うんですけれど、そういうふうに感じたらですね、批判を恐れずに、それは本当に不自然だとかおかしいっていうのはやっぱり言っていった方がいいと思うんですね。もちろんその批判といっても全部否定するんじゃなくて、そういうその否定的なというか自分と反する面との結びつきっていうところから、何か新しいものがね生まれないかっていうのを探って
いくと、大学生活も結構充実なものになるし、将来に向けても、充実した時期が過ごせるのではないかなというふうには考えております。最後に文献を、紹介しておきます。どうもありがとうございました。